どうも、夜食作ります。朝の5時6分か。卵買ってきた。卵買ってきたよ。ごめんね。Wi-Fi 切れちゃった結局。金魚姫さんお帰りなさい。はい、今。一人暮らしやだな、寂しい。ハイパークロちゃんさんお帰り。うん、ただいま。彼女が欲しい。一人暮らしめっちゃ寂しいよ。30超えて一人暮らしはめっちゃ寂しいね。つらいね。つらいね。独身男の哀愁出てる。独身男の哀愁。何食べるの？たこ焼き作ろうかなと思って。刺身、夜中昨日半額だったやつ今日食べれるかな。金魚姫さん軽く出始めてるで、哀愁出てるか。素敵な彼女と出会いたいね。素敵な女性と出会いたいね。どうにそくそかスカオスさん、そう、俺は結構楽しいよ一人暮らし。マジで一人好きなんだ。旅人だね。いや、それセフレいるからでしょ。カオスモテるからだよ。タコパー誘ってくださいよ。タコパー。書店さんいらっしゃい。うわ、カオスはセフレがいるからって。あんなかっこいい男ほったかないでしょ。いないわけがない。誰も信じない。セフレいないの。リーダンをソング歩きクルス
スをプレゼントしました。ピーマンを送風の途中、脳みそくそかすカオスさん、性欲がない。性欲ないんだ。それって事故の影響？事故の影響で？脳みそくそかすカオスさん、薬のキックバックだね。あ、薬か。ハイパークロちゃんさん、ワドさんは性欲ある？あるよ、バリバリあるよ。性欲だけで生きてるから。むしろ俺セックスするために生まれてきたと思ってるから。ちゃんさん、わらわらわら。いや、そうでしょ。性欲ないわけないじゃん、あるよ。金魚姫さん、性欲は大切。リスナーと性欲を解放し合いたいよね。ハイパークロちゃんさん、セックスマシーンはの。さすがに戦争みたいなセックスしたいとは思わないけど、そこまで性欲はないけど。前戯は短そうだな。前戯長いよ俺。前戯2時間ぐらいするから。それは誤解があるな。すごい前戯長い男だ。さん、何がないの？むしろ前戯のみ。ああ。な、でも別に挿入したいっていうのはあんまりないかもね。あれがよくわかんないんだよ。挿入したいっていうの。リスナーにも前戯してくれよ。リスナー大事にしてるじゃん。リスナー大事にしてないかな。俺すげえリスナー大事にしてるつもりなんだけど、あんま伝わってない。こんだけリスナーに捧げてる男もなかなかいないと思うけど。カーコさんのちゃんだよ。ああ、なんだ、のんちゃんかよ。わかんないよ、こたさん変えたら。いつも言ってるな。こてはん変わったら、他人なんだよ。金魚姫さんのちゃんかい。こてはん変わったら別の人だ。ID がフィリップだもんね。あ、ネギ買ってくの忘れた。まあいいや、めんどくせえ。刺身食えるかな。昨日買った刺身食えると思う？大丈夫かな。昨日買った半額の刺身食えると思う？どう思う？結構危なそうだよね。金魚姫さん、下茹でする？刺身を？
脳みそクソカスカオスさん余裕でしょ。余裕か。行こうじゃ。ハイパークロちゃんさんフライパンで焼いてみてよ。焼かないよ。5、6、7、8、9、10、10個、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20と。海の王子さん漬けにしても一緒かな。 W 漬けにしたらどうなんだろうね。海の王子久しぶり。カーコさん何作るの。ワッフル、ベルギーワッフル。どっからどう見てもベルギーワッフルでしょ、これは。たこ焼き。なんでカーコなの。なんか無性にたこ焼き食いたくて、この前具材買ったから残ってるからさ。思うけど、なんか、なんで男は誰とでもセックスできんのに、女は誰とでもセックスできないんだろう。本能かな。金魚姫さん、受け身だからだよ。女は、300、女の人は受け身なの。待ってるんだ。誰とでもできる女もいる。まあまあいるよな。確かに名言出た。和野さんのたこ焼き食いたいな。夢玉さんへ。夜食なの。朝食食べ終えて土曜日なのに、これから仕事に行く時間の俺わら。俺は今から寝るよ。夢玉さん今から仕事だ。池上彰の動画見てて面白かったな。日本は世界で一番水道がきれいで水が飲めるのに、日本人は
ミネラルウォーターを飲む。誰もがそんなの売れないっていうのに着目した人がいるっていう、面白かった。スターバックスのマーケティングの話だったか。ナナアットビビビポプコさん、工場夜勤から帰宅初見です。皆さんいらっしゃい。工場で俺も働いたな昔。時給すげえ良かった。光ファイバー作る会社で42万だったかな。18歳か17歳か、1ヶ月半で辞めたけど、全然苦しくないのに辞めちゃった。42万の給料で。ハイパークロちゃんさん派遣。あのね、契約派遣だね。スポット派遣じゃなくて契約派遣で、基本の時給が1400円、千葉でだよ。でプラス残業手当、夜勤手当が出るから1700円ぐらいになるのかな。まず基本夜勤だから。梅玉さん、東京23区の水は昔ほんと踏み買ったけど今はミネラルウォーターより美味しい東京の水。東京ね、あの石原都知事が頑張ったんだよね。ゆうさんおはようございます。おはようございます。おー、ゆうさんいらっしゃい。 UV さんがゆうさんになってる。変えました。俺のために変えてくれた、ありがとう。家賃いくらくらい？家賃ね、ここ6万。でもすごい安い物件なんだよ。新宿にしては。ここは当たりだよ。ヘドスから店さん意外と安い。意外と安いでしょ。ですか？うん、たこ焼き。ハイパークロちゃんさん、都内はやっぱり刺激的。俺東京嫌い。東京嫌い。でもね、いい人いっぱい出会った。嫌いだったけど。ヘドスから点3、プロテインまぶして。プロテイン入れない。任侠ヘルパーさんよ、詐欺師。
る3うちの地元は神奈川県です。ヘドスから点3東京嫌いって東京生まれ東京育ちじゃないの、ね、東京しか知らないんじゃないの。7アットピピピポプコさん、配信業は月額稼ぎ波ありますか。波あるどころじゃないよ、俺食ってく18万ぐらいだよ収入。収入18万ぐらい。新宿で18万きついよ。ヘドスから点3バイトした方が安定する。任侠ヘルパーさん、18万闇の金。闇の金。ヘドスから点3闇金はまずいだろ。タヌキ雑談23嘘つき、おはよう。うわあ、刺身いけるかな。色がやばい、色がやばいよ。昨日のこれいけると思う？なんか死んだ魚の。どうだろう、いけるかな。カオスはいけるって言ってたけど、中トロが色がやばいよ。ヘドスから点3昨日ならいける。人気ヘルパーさんいける。ユーさんやばいかも。マグロの色だよこれ、トロの色だよ。ハイパークロちゃんさん、焼こうよ。焼くの。カーコさん、やばい。やばいよね。昨日の売れ残り品で半額の。あ、臭い。人形ヘルパーさん、やばくないよ。ノロキューマさん、匂いはドリップで出る。タヌキ雑談23、詐欺師なんだから食える。うわ、資産詐欺で半額シール貼ったの。ユーさん、やめたら。やってみるわ。ヘドスから点3昨日なら全然いける。昨日の夜だよ、昨日の夜半額だったんだよ。7アットピピピポプコさん、下痢なるよ。まあ勝負だな。戦いだよ戦い。カーコさん、ネバネバだよ。ネバネバかな。ヘドスから点3配信者は下痢でも仕事できるのが特典だ。スミルク3番は人気ヘルパーさん、詐欺で半額シール貼って売るつもりや。こんばんは、風船ありがとう。やばいな、色。匂いもやばいし。シャチャさん、おはようございます。おはようございます。7アットピピピポプコさん、アルクトゥルスをプレゼントしました。ヘドスから点3のアルで食べなかったんだ。ノロキューマさん、何で昨日食べなかったの。なんか買ったら食べないんだよね。ヘドスから点3買うなら食べろ。
食べないなら買うな。青のりどこだ。かあこさん、たこ焼き配信したの？よいしょ。じゃあ火つけます。耐震補強さん、朝食ですか？ふわ、資産段取り悪いよ、人生も。色やべえ。太郎さん、おはよう。さんぶっ飛ばすぞこの野郎、魚をないがしろにしやがって。のろきゅうまさん、ベッドの上不安定で怖い。超不安定だね。ヘドスカラテンさん、たこ焼きのネタひっくり返す。太郎さん、胸そう。これって顔入ってる？俺の顔入ってる？ふわっちさん、詐欺師の朝食で映画作ってるの？ヘドスカラテンさん、全然顔は言ってない。これでどう？これでいい？カーコさん、顔ない。これでいい？人気ヘルパーさん、詐欺師。ヘドスカラテンさん、今は言った。ユウさん、顔見れる。顔見れる。太郎さん、しゃてるよ。海の王子三段ハゲの放送の画面に似てる。ヘドスカラテンさん、切れてるやん。さん、お刺身酸っぱいかな。マコウさん、ワドさん、だいぶん前彼女さんいなかった？前彼女いたけど、もう別れたよ。太郎さん、卵味噌どうなったの？卵味噌は才能あると思ったけど、ダメだったな、あいつ。根性がなくて、リスナーさん伸びると思ったんだけどな、あいつは。マコウさん、仲良しに見えたのに。ダメだったね。リスナー裏切るようなことばっかりするし、ミュウツーと変わんないね。じゃあ、行きまーす。ユウさん、何かあったの？解放にしても卵味噌にしても見る目ねえな。ハイパークロちゃんさん、それいけワドちゃん。太郎さん、卵味噌とはどうじゃ比べ者にならないわ。はるかにはどうだわ。本人は気づいてないんだよ。のろきゅうまさん、最近たこ焼きは待ってるね。
ってわけでもないけど。ヘドスから点3はよ、ゾンビ刺身食えや。太郎さん、卵味噌に怒った方がいいよ。別に怒んないよ、干されんのはあいつだからさ。嫌われて干されるのはあいつだな。雑だわ、詐欺師。マコウさん、白だしにつけて食べたら美味しいよね。ああ、うまそうだね、それね。あ、それうまそうだな、白だし。太郎さんは、どうは、真面目だね。ビビビポップコさん、西成でたこ焼き焼いてる人誰だって。さん、白だしのふかふかの食べてみたい。嬉しいね。カシイラさんはどたこ焼き焼けるんやな。たこ焼き屋で働いてたかんね。ヘドスから点3、真面目だったら格闘技控えた男がこんな時間からタコパするもんかよ。マコウさん、鳥がいる？いるよ。任侠ヘルパーさん、働いたことあるんや。中3からアルバイトしてたけど。ノロキューマさん、明石焼きだしで食べるけど地元の人がソースドバドバかけてからだしにつけて食べてて驚いた。太郎さん、ショートムービーできたの。カーコさん、タコパワラ。ヘドスから店さん、たこ焼き屋は何日で辞めたの？たこ焼き屋半年ぐらいやってたかな。任侠ヘルパーさん、今はなんで働かないの？職さん、監督、おはよう。おはよう。ナナアットピピピポプコさん、たこ焼きはタレが命。おたふくソースで食うの好きだな。ヘルパーさん、たこ焼き屋やれば？たこ焼き屋はやんないかな。ハイパークロちゃんさん、一人でそんなに食えますか？全然食えるよ。ヘドスから店さん、雇われのみで一番長く続いた仕事って何？一番最初の中3の時にやってたアルバイトなの。太郎さんは、どう料理配信好きやわ。ありがとう。ヘドスから点三、結局顔映ってないけど別にええやん。マコウさん、食べたいのは。ヤソさん、美味しそう。123、うまそう。たこ焼きなんか誰が作っても一緒でしょ。
俺は卵多めにしてるだけだけど。ふわ、資産口半ば開き。人気ヘルパーさんでもバイト先の店長が脇がで即辞めしたの懐かしい。やそさんすごいか見て。ハイパークロちゃんさん、それ一つに値をつけるならいくら？値段、いや俺商売もうやんないから。美味しそうですね。初見です。何センチくらいのたこ焼きですか？食べ応えありそうですね。何センチくらいなんだろう。何センチくらいなんだろうね。ヘドスから店さん、魚のゴミ食べるギリまで冷蔵庫入れときゃよかったのに。やそさん、たこ焼き屋さんを映画化面白そう。太郎さんはどうは一人でも料理するんだね。うん、料理しないと生活、ほぼ生活できないかんね。馬子さん、オカメインコ。うん、文章。さん、映画監督ってやそさん手つきがプロっぽい。ふわ、資産たこ焼きツンツン男。太郎さん、一人分の料理難しくない？難しいね。あ、ヘルパーさん下手くそ。やそさん、絵になるから美味しそう。ふわ、資産穴に入れるゲームしてんの？それはあの、テンさん調子こいた結果、熱が変わってるから移動するんだよ。冷凍揚げたこ焼きの方がコスパいい説。熱の関係で移動するの、均一に焼くために。ノロキューマさん、火の通りが場所によって違うのね。そうそうそう。マコーさん、綺麗にできてる。ヤソさん、中身はやはりタコかな？タコだね。ノロキューマさん、カリッとなる？カリッとは、油を多めにしたらなるかな。これではならない。これよりも油を多く。ヘルパーさん、中身は和道。太郎さん、今日寝ないの？今日この後寝るよ。ハイパークロちゃんさん、リスナーにも食わせてくれよ。ナナアットピピピポプコさん、ロシアンたこ焼き野郎。なん、誰でも作れるよ。ヤソさん、カズミチさん、いろいろ器用ね。そうかな。馬さん、銀だこは油かけすぎてたこ焼きじゃなくて揚げだこになってるよね。人形ヘルパーさん、和道のチンゲ入ってるからやめときます。俺、揚げだこ好きだから銀だこ好きだね。やそさん、なんだ替えになるわ。ゆう
サンワドさん、いつも何時に寝るの？寝たいとき。太郎さん、さっきは怒ってたけど今優しいね。ふわっちさん、たこ焼き焼きながら勃起するって本当？ヤソさん、料理って生まれてきた証だね。ヤソさん、美味しそう。任侠ヘルパーさん、さっき落としたたこ焼き絶対ジンゲ混ざってる。できた。できました。ビビビポプコさん、さすがが、プロやな。太郎さんは、ドンさんのストレス発散ってなん。ヤソさん、8888。ジーマガーさん、普通だな。なんでアレンジしないかな。人気ヘルパーさん、ストレス発散はチンコをいじめることらしいです。ヤソさんはいないいな。ハイパークロちゃんさん、髪の毛と同じ色やん。できました。完成です。いただきます。いただきます。できました。じゃ刺身からいくか。怖いけど。マコさん、パチパチ。ヤソさん、すごいうまそう。大丈夫かな。ふわっちさん、何分かかってんねん。いただきます。うまくね。任侠ヘルパーさん、詐欺の朝食ゆうさんしました。ヤソさん、パチパチパチ。あ、やばいなこれ。マグロがカツオの味するもん。マグロがカツオ。ピピピポプコさん、刺身焼いた方がいいよ。いいよ。これ胃が強いね。水取ってくる。ヤソさん、大丈夫？わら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 。死にはしないと思うよ。サプリ飲もう。人気ヘルパーさん、サプリ？うん。4種類。ヤソさん、たこ焼きと刺身。ノロキューマさん、傷んだ刺身舌触りというか、噛んだ時の食感変わるよね。鉄っぽい、なんか。ジーマガーさん、あそこのたこ焼きはこっから30秒あげるんだよ。ノロキューマさん、いい薬じゃなくてか。サプリサプリ。あえもとろか。一つ。いただきます。
ギリギリセーフだね。まずいけどギリギリセーフ。いただきます。どうだろう。うまい、うまい。あ、おいしい。うまい。うまい。ヤソさんはアリーナ美味しそう。うまい、うまい。おいしい。ふわふわになった。カリカリじゃない。今日はふわふわ。うまい。ナナーとビビビポップコさん、たこ焼きプレートいいな。うん。太郎さん食べたい。これもリスナーさんか。昔のリスナーさん、5年前ぐらいのリスナーさんからだよ、これも。愛されてるよな。ノロキューマさん、のんちゃん、島根のまみちゃんの彼氏にすごいアピってて叩かれてたね。トニーアルメイダさん、カツオ節と青のリハ。あ、かけたよ。誰それ、アピって。はい。島根のマミちゃんの彼氏が。タミオさん、油をいったしで銀だこみたいにできるで。ハイパークロちゃんさん、リスナーさんに支えられてるな、君は。リスナーさんに生かしてもらってるんだよ。奇跡だよ。ホームレスだったのに。太郎さんは、どうは愛されてるよ。アンチばかりだけど。ね、愛されてるのね。ハイパークロちゃんさん、たまには愛してくれよ。これ愛してるぜ。魔法さん、ホームレス。リスナーのこと愛してるつもりだけどな。彼女よりリスナー選んできたの。タミオさんは、ドア配信者に嫌われる傾向があるような。うん、友達あんまできねえな、昔から。太郎さんは、ドーのアンチもホント派はドーのことが好きなんだよ。ジーマガーさん、チョコバナナと半々で作ってこそマニア。うまい。あ、たこ焼きいいな。うま。寂しいな。一人飯寂しい。焼きの中に謎の物体入れないところが窓の弱いとこ。人形ヘルパーさん、じゃがいも王子。魔法さん、もう連絡来ないの彼女。今見てるよ。やっぱ言えないこととか多いの、企業関係とか。企業、うん、言えないこと多いな。めんどくせえ。
ミオさんは初見です。太郎さんは銅の本業は配信だよ。本業とかないよ別に。本業とか副業とかない。部屋のごちゃごちゃ感やっぱいいね。秘密基地みたいで落ち着く、うん、昔から部屋がこうなっちゃうんだよね。自然とこうなっちゃうの。ガキの頃から狭いところが好きなんだろうね。ヤソさんは銅さんの部屋魅力的ね。太郎さん荷物多いな。何にもなかったのになこの部屋。タミオさんタコショーを袖で食うのは共感持てる。さんいくつ部屋あるの？この部屋だけ一部屋。太郎さん生活保護からよくここまで来たね。生活保護の方が幸せだったかもな。なんかもうわかんねえ。のろきゅうまさん物多いのにうまく収まってるな。そんな言葉はドラしくないよ。ドロキューマさん正直前のが行き来して多感はある。バカにされてコケにされて。ノロキューマさん生き生きね。やんなっちゃう。ゴミ拾いさんおはよう。おはようゴミ拾いさん。国って夢を見たら叩く国なんだな。夢を見る人がいたら。じいちゃんさんはどさんがたこ焼き焼いてる。バカにする、バカにするんだな。なんでなんだろうね。舞子さん応援してますよ。じいちゃんさん美味しそう。うまいよ。太郎さんでも応援してるよ。人もいるよ。ワドさん、うん、ヤソさん黒沢明も同じこと言ってた。黒沢明さんは分かんないけど俺一本も映画見てないから。宮崎駿さんがガチガチに緊張してる V 見て、あーすごい人なんだろうなと思った。あの傲慢な宮崎駿が震え上がるぐらい緊張してたから
神様みたいな人なんだろうね。多分。タミオさんバカにしてるんじゃなくていじってるんだよ。信頼関係のないいじりはいじめって言うんだよ。太郎さん宮崎駿って傲慢なの。宮崎駿めちゃめちゃ傲慢だよ。ノロキューマさん日本自由なようで自由じゃない。自分ができなかったから夢見てる人叩いてそれで発散させてる。うん。カシーラさんはドキ帳面やな。そうかな。タミオさん捉え方次第じゃないか。ヤソさん日本で映画支援なくてフランスで支援受けてた。さん卵味噌ムカつくわ嘘ばかり言って。だから人気がないんでしょ。ああ、一服しよう。北欧の人とかお国柄なのか自由な発想に驚く。日本みたいに無意識の重圧がない。なんか息苦しいよな。息苦しい。太郎さんはどうに嫉妬してるのかな。でも俺が体験してる苦悩とか努力とか全部置き去りにして叩かれてるからな。でもすごいよな。誰かが一生懸命働いて10万円支援してくれてんだもんな。タミオさん俺のコメントは全部応援だぜ。必死で働いたお金を俺に託してくれてる人がいるんだもんな。 JK お散歩さん画像は苦労してるように見えない。太郎さんめげないで監督。苦労とか努力って必要なのかな。努力してますとか苦労してますっていう人いるけど、面白いもん作れるかどうかだと思ってんだよ。タミオさんハートをプレゼントしました。ハートありがとう。作家の本性って努力することじゃなくて面白いものを作ることだと思ってんだよな。俺正直言うとなんか配信とかシルバーとかなんだろう、映画もそうだけど努力は必要ないと思うね。面白いものを提供するのが使命だと思うけどな。根性論好きだよね。苦労すればするほど評価される仕事じゃないから。職産芸術家そんなの見せない。見せるか見せないかじゃなくて不必要だと思うんだよね俺。なんか俺漫画家に努力とか求めないし。マコーさんスピカをプレゼントしました。
郎さんはどうのキャメラ話聞いてたら欲しくなった。やそさんやってて面白いかつまらないかかな。タミオさん面白いか面白くないかより、ワドが楽しいかを大切にしろよ。ゆうさんお刺身大丈夫でしたか？お腹ギルギル言ってる。三未経験者が語る成功論。ゆうさんやばいじゃん。やばいね。まあ死にやしないよ。死んでも別に漁業の人とかスーパーの人にケチつけない。タミオさん悩んでるんか？ジュイジャンさんはドさん落ち着いたらモンブラン食べに行こう。嬉しいな。行こう。ありがとう。なんか俺が好きな食べ物覚えててくれてたのが嬉しいな。ありがとう。あ、いいだね。昨日たけしさんの YouTube 見てたらたけしさんが言ってた。太郎さんは童話配信者同士に人気者だね。たけしさんが批判は、ゆうさんモンブラン好きなんだ、批判怖くないのって、インタビューされてて、批判は権利。ジーちゃんさんは土産関東を行った時になるよ M。 うん、俺関東党の人だけどね。批判は権利だっつったのね、たけしさんは。俺は批判とかは権利だと思ってるって、好きに書きゃいいって、俺はそれで飯食ってるって。たけしさん強いよな。タミオさんはどのいい笑顔みたいわ。ジャンさんジャワドさん関東を行った時モンブラン行こ。おい、新宿済みだよちいちゃん。関東って何？おい、西新宿五丁目済みだけど、ここ関東じゃないの？やそさん、たけしデビューしたての頃既存破りがテレビですごかった。太郎さん、たけしって強いの叩かれてるよ。関西なんですわ、土産関東じゃない。え？俺関東だよ、新宿だよ。おい、新宿、しーちゃん。関西なんだ。
なんか映画でさ、ゆうさん関東に帰りたい、関東に帰りたい、帰っておいで、映画館でみんなに会えるのを楽しみにしてるよ。ちぃちゃんさんなら新宿行ったら和田さんが一番好きなモンブラン京子、うん、ファミリーマートモンブランだな。ハイパークロちゃんさん、和田さん、身の回りのもので欲しいものある？身の回りのもので欲しいもの？なんだろう。あったかいコメント。タミオさん、興味ないけど、俺も関西。脳みそクソカスカオスさん、大陸に帰りたい。ヤソさん、どんな映画なの？大丈夫だよ、一生地球に住んでるから。繋がってるよ。さん、カメラを止める映画とか撮らない？いいじゃん、カメラを止めろやっていう映画作りなよ、タミオ。カメラを止めろや。もちろん AV で絶対借りるよねAV の撮影中にゾンビが乱入それでも本番を続ける男優に対して監督が一言、カメラを止めろや。ヤソさんとメロやわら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 、大ヒットだよ。予算は3万円。ヤソさん面白いわら、うん、空前の低予算 AV ゾンビ AV。 タミオさん早いもん勝ちやで。早いもん勝ち勝負やってるやつは語り継がれない。邪道だよ。ヤソさん止めろや、止めろや、連発。うん。ユウさんはドサンいつ金髪にしたの？俺いつだろう。覚えてねえ。金髪にしたかったとき。エセアカの髪の毛がブルー、あの赤くなってかぶるの嫌だったからブルーにする。ごちそうさまです。太郎さんブルーにしないの？ブルー買ったよ今日さっき。やべ、ゲップが魚の腐った匂いなんだけど、サバの匂い。タミオさん、ここで流行りのタイトルに乗るのは二流やわ。ゆうさん、YouTube で見てたときは赤だった、
癒されたいな。癒されたい。やそさん、魚大丈夫かな。大丈夫じゃない。脳みそくそかすカオスさん、わさび食って消毒しよう。わさびなかったんだよね。大丈夫でしょ。江戸時代とかもっとひどい状態で食ってたんでしょ。死にはしないよ。太郎さんはどう。ゼミナール最高。江戸時代の魚は放射能汚染されてないのでは。おー、ばあちゃん言ってたよ、トロは捨ててたって。油腐るから、だから漬けなんだって。江戸前寿司は醤油につけてんの、保存食だ。トロなんか、あの、民夫さんが初見です。農師が食ってたんだって、腐るから。トロは捨ててた。ありがとう、ハートありがとう。脳みそくそかすカオスさん、J、うん、もったいないよね。民夫さんは真面目だよね。ああ、よく言われる。この前も言われた。真面目すぎるよって。うん。言われた。和道さんが抱えてるもん全部叶えられるからって、簡単だから、もっと肩の力抜いていいよって。和道さんが今望んでること全部クリアできるからって。今閲覧何人？遠くて見えねえな。閲覧何？民夫さん、もっとふざけた方が作品に幅できるんじゃないかな。トニー・アルメイダさん、145。マジ？わ、本当だ。すげえな。ありがとう。花火は？太郎さんはどうてりちぎそうだな。花火は？花火は何発？145人見てるんだから145発上がってるはずなんだけど、花火何発？花火の数誰か見えないな、遠くて。何発？150ぐらい。閲覧が145だから、一人一発。太郎さん10発。10発か。民夫さん、花火は安定のゼロか。貧乏人ばっかりかな。他行け。バイトしろ、バイト。共倒れするわ、こんな。そう言わないで。
神尾さんはどのタイミングもあるだろうけど。直産バイトは嫌だけどついていきます。酸水道水飲んでる WW。 水道水飲んでると笑われんな。裕福な家庭に育ったんだね。裕福な家庭に育って礼儀正しいお父さんとお母さんに育ったんだろうな。神尾さん、水道水はカルキ抜いたら普通の水と変わらんよ。水道水を飲んでる人がいたら笑いなさいっていう家庭に育ったんだな。素晴らしい親御さんで、しつけが行き届いてますな。酸のみものくらい声。とっても豊かな感性でらっしゃる。ラタブリューマーさん、俺は一度沸騰させて冷蔵庫で冷やして飲む水道水。タミオさんはと自分はダメだって思う派だろ。いや、自分がダメだとは思わないけど、自分の能力を信じてないかな。自分よりも他人の方が能力が高いと思って、その能力を見つけて力を借りるっていう習慣をつけてるかな。じゃないと見下すようになるから。で、もし仮に自分が勝ってるところがあったら力を貸したいと思うかな、付き合う人は。嫌いな人には貸さないけど。好意を抱いてる人にはなんか役に立ちたいとは思うけど。自分で良ければ。タミオさん、それができるなら人脈が築けるはずや。でもまあ大したことないよ。人間同士でしょ。俺人間優秀だとあんまり思ってないから。ラタブルーマーさん、自分で何でもしたいと思うよりはその考えは柔軟で理想だね。うん、あんまり自分の能力みたいなものを過信してなくて、頭がいい人に頭がいいアドバイス。そくそかすカオスさん、沢水飲める。綺麗な山の村もカルキ入りの水道水使えと政府は言う。ガバメントは金取ることしか考えてねえかんな、今のガバメントは。太郎さんは、銅は弱い者いじめはしないだろ。力はね、親父すごい強い人だったんだけど、力は守るために使うんだって口酸っぱく言われてたな。好きな人と仲間を守るため。神尾さん、目標をそこに置いているから変なのかな。好きな人と仲間
好きな人だよね。好きな人を、好きな人を不当な暴力から守るための力だってよく言ってた。賛性的虐待されたんだろ。性的虐待は一回もされてないね。むしろ小2でオナニー覚えてずっと一人で性的虐待してるから、セルフ性的虐待ずっと続けてる。小4か。ありとあらゆる手段で自分をいじめてる。トニーラルメイダさん、ゆかおな。ゆかおなじゃないかな。ゆかおなの意味がわかんないんだよね、いまだに。ゆかおなってなんだよ。ゆかおなって何なの？いるよね、ゆかおなの人。タミオさん、マインドプレイヤー。ゆかおなって何なの？ゆかおな。トニー・アルメイダさん、赤信号はゆかおなの常習犯。ねえ。面白かったな、ゆかおなの話。笑ったよな。ハイパークロちゃんさん、ワドさんに人生相談したいわ。いや、なんでも相談しても、俺に相談しても何にもないぞ。どんな相談？周りに立派な人いるだろう。タミオさんやワドは次回作作ってるはずや。でもね、なんか嫌な感覚なのが、何回も何回も俺をやってる感じがするんだよね。なんか一回とは思えないんだよね、この苦しみが。いろんなパターンの自分を何回かやってる気がするんだよね。100点取るまでずっとループしてる感じがする。いなくなったやつもいるし、100点取って新規プレイヤーも入ってきてるし。何回も何回も自分をやってる気がするよ、本当に。100点は何なんだろう。まあ今回は100点また取れないだろうね。タミオさん、闇金関係か。またもう一回コンティニューだろうな。ホストぶっ飛ばしたこととナイフ持ってたことは別にそんなにマイナスじゃないと思うけど、オレオレ詐欺はもう完全にもうやり直しだよな、これ。ソカスカオスさん、英語会期 W。 何回かやってる気がするよ、本当に。そんな気しない？なんか俺、他の魂がぐるぐる回ってる感覚はないけど、なんか、会ったことあるんだよ、多分。どっかで。関わってる人は。なんかもう一回、ずっと繰り返してる気がする。しかも結構やってる気がする。なんか20回ぐらいやってる気がするよ。
なんかね、何もなかったんだ。脳みそクソカスカオスさん、世界を広げたら W 世界を、いや、フィールドの問題じゃなくてね、魂の問題だと思うよ。心の問題だと思う。タミオさん、オレオレって根が深いないや。なんかね、あの、場の問題じゃない気がするんだよね。もちろん、なんか、チャンスは広がると思うけど。脳みそクソカスカオスさん、世界は物理の話だけじゃないよ。うん。ナギさん、それを解決するための人類保管計画。そうね。無から生まれて寂しがり屋だから、無から生まれたのに苦しんでるっていう、この自己矛盾ね。エホバの証人のご夫婦が俺の家来て、喫茶店で 3,4 時間話したけど幸せそうだったな。なんか仲睦まじい感じで。この人たちは天国を生きてるような気がするな。しました。でもお金じゃないんだよな。何が足りないんだろう。なんか自分で自分に金で縛ってるような気がするんだよな。深いわ。欲深くて嫌になるわ。150人も見てんの。休み今日。他に見るものあると思うよ。脳みそクソカスカオスさん、お金は一つの道具なんだけどね、便利だもんな。超便利な引き換え券って感じだね。だけどね、俺はね、お金がね、何が危ないかって。
としました。お金が何が危ないかって、なんで人の命よりも価値が生まれてお金自体が夢になっちゃうかって、俺もう理由が分かってんの。永遠だからなんだよ。お金には期限がないの。本来さ、なんだろう、生きてくためにはさ、交換券だからその日とかさ、1ヶ月ぐらいでいいんだよ。だって貯金っていう概念が危ないんだよね。この金融的な資本主義社会の危ないところ。時間制限つけたらぐるって回るよと俺は思う。だって本来はさ、人間が生きていくための引き換え券の道具なのに、必要な人が必要なところに回るための手段だったはずなのに、お金の時間が無限だからそこに欲望が絡まっちゃって、やっぱり人間だから子供を良くしたい、奥さん良くしたい、子孫繁栄させたいっていう欲があるからさ、溜め込むんだよね。おはよう。いや、俺はガキの頃から気づいてたよ。なんでお金よりも命よりもお金が大事になったかって、永遠性に憧れてるんだよ、無意識に。不安から溜め込むんだよね。動物って溜め込まないでしょ。動物は地球を信じてるよね。信じてるとかすらもないよね。疑う、信じるっていうこともなくて、言葉じゃなくて、なんだろう、地球にこう寄り添ってるというか、俺ね、猫と、ああだからペコすごくて、最近ガシャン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 ってやり始めたの。ガシャンガシャンガシャンって大きい音でカゴを揺らすのね。カゴっていうか餌を揺らすの、餌箱を。なんだろうなんだろうって。だって小指の先ほどの顔なんだよ。これくらいの顔なの。だから脳みそってこんな爪ぐらいなんだよ、小指の脳みその大きさって。それなのになんか訴えてるんだよ。なんだろうなんだろうって、変な遊び覚えたのかなって。でも音でかいなと思って、餌箱見たらドライフルーツが入ってなかったんだよ。あーと思ってサプリ入れてあげたら、ね、やらなくなったの。こんな脳みそだよ、みんな。こんな小さい脳みそで、釈迦は俺が落ち込んでる時はあったかくなるんだよ、手のひらと。本当だよ。心配そうに来るんだよ。で、あったかくなるの。で、ぐっすり寝かせるの、俺のこと。寝れない日。多分ね、俺らがね、思ってるのとは、なんか、違うよ、多分。なんか、なんだろう、すごいよ。猫とかもそうじゃん。犬とかも。実はね、頭がいいこととか、その知的なこととか、その知能が発達してるけど、実はね、幸せからどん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 遠ざかってってる気がする。だから、旧約聖書の創世記で、まあ、アダムとイブが知恵の実を食べるわけじゃん。で、それが罪でしょう。人類最初の罪。要は、知能を手に入れたことによって。で、俺、知能って何なのかって言ったら、自我の芽生えと、自分の死ぬっていうことを知ることだと思ってんの。釈迦とかペコを見てて、飛んでる鳥とか見てて、明日のこと考えてないんだよ、こいつら。今日、美味しいご飯食べる、水を浴びるとか、今だけを生きてるの。でもね、その知恵の実を食べてね、人間はね、
死ぬこととね、自分っていうものを覚えたんだよ。いや、よくできてるよ、旧約聖書。いや、未来がとか過去がって言ってんの人間だけだよ。多分死ぬことを知らないんだよ。死んだら悲しいよ。あ、悲しむよ。でも自分が死ぬっていうことを知らない、多分。俺が見てる限りは。お金の問題、もうね、お金っていう仕組みがね、人類の足を引っ張ってるように見える、正直。行き詰まってるんだよ、お金っていう問題が。実はもう労働すらも克服してるのに、本当のことを言うと。単純労働は実はいらないんだよ。だけど、お金っていう経済っていう仕組みで、がんじがらめになっちゃってるんだよな。だからもうね、経済の時代は終わったんだよ。次の進化が必要なの、人間には。次の進化だよ。で、ネットがね、何かを変えようとしてると思う。だから、ほら、こういう風になるじゃん？アキラさんみたいに。老後って、未来の話をするでしょ。だから、不安なんだよ。死ねばいいんだよ。ネガティブなことじゃ、ネガティブな意味じゃなくて、老後って、生きようとしてんの。生殖機能も失って、労働力も失って、まだ生きたいっていう。俺は死を受け入れればいいと思ってんの。一生懸命生きて、一生懸命生きて、機能がなくなったら地球に帰ればいいと思ってんの。だから、アダムとイブの話じゃないけど、死にたくないだよね。もちろん、死ぬのは痛いのは嫌だし、怖いよ。でも、なんだろう、未来のことなんて不確定だから、未来のことをいくら考えても不確定だから、今を一生懸命生きるしかできないんだよね。だから、老後どうしますかって、お金を貯めるとか、そういうくだらない話じゃん。でしょ？それでも不安は消えないよ。そう、目の前に来て選択をして、目の前に来てっていうか、ただ生きていけばいいのにっていう、ただあと世界が拡張されすぎてるっていうか、俺新聞も読まないし、俺だから未だにダパンプのアメリカだっけ、なんだっけ、ダパンプのアメリカって曲が流行ったんでしょ。知らないんだよ俺、聞いたこともないし。本当にリスナーさんからの波形で出会ったつながりのある人との情報しかないのね。USA か。だけどテレビも見ないし、新聞も見ないし、雑誌も見ないし、でもなんだろう、のんちゃんと付き合ってたことはのんちゃんのこと一生懸命考えたし、自分のこと一生懸命考えたし、リスナーさんとの関係をずっと考えてるのね。世界のことを知る必要があるのかな。どう思う？俺は目の前に起こること、まあ農民はね、政治家はもちろん世界のことを知らないといけないけど、俺らはもっと目の前のことをさ、最近セックスしてない、
そうそうそう。もっと目の前のことだけに集中してもいいのかなって思うけどな。なんかたまになんか日本のことを話してる人を見ると違和感があるんだよな。この人は知りもしないことを多分知ってるかのごとく振る舞ってるけど、なんでこんなズーズーしい行為がこの人できるんだろうって。神様にでもなったつもりなのかね。目の前のことを大切にした方がいいのにって。だから会話ができないんだよ。だから会話ができないんだよ。だから俺何も知らないじゃん。配信者のことどう思うとか知らんっていうし、会ったことある人に感想を述べることはできるけど、いい人だったよとか嫌なやつだったとか、なんか配信会のことも全然興味ないし、誰と誰が喧嘩したとかさ、誰かが捕まったとか、誰かが訴えられたとか、知る必要ある？なくね？って思うけど、それを知っていい感情が起こっても嫌な感情が起こっても、それは俺の体験じゃなくて誰かの体験でしょ？体験したこと以外はフェイクだからね。だって俺アフリカの子供、俺びっくりしたのがさ、新宿でね、アフリカには恵まれない子供がいます、たった10円で救える命があるんです、あ、すいませんお兄さん話聞いてください、いいよって、アフリカには救える命があっ ってパンフレット開いてね、こういう赤ちゃんがいて、こうでこうでこうなんです。こんな状況なんです。10円寄付していただけませんかって言われたの。一生懸命訴えてきたの。俺、一個質問していいですかって聞いて。はい。アフリカに行ったことありますかって聞いたら、ありませんって言われたの。嘘つきだよね。びっくりしたよ俺。嘘つきだよ。君騙されてるよって。あそこにホームレスいるよって。あそこに君の目の前にホームレスいるでしょ。3人いるよって。俺、アフリカの子供に10円あげるんだったら、あの人に10円あげた方がいいと思うよって。そう思わねえ。何やってんのって。だから、会ったこともないアフリカの人は助けようと思って、目の前にいるホームレスは見えないんだよね。だからそれくらいなんか頭がいいとか想像力の使い方を間違えちゃうと目の前のことが見えなくなるんだよね。
国すらもいいと思ってて、例えば俺西新宿5丁目と中野坂上ぐらいでいいと思うんだよな。なんか街ぐらいしか把握できないと思うんだよな。多分詰まってるよ、西新宿5丁目と中野坂上らへんにいろんなもんが詰まってると思うんだけどね。で、そこで幸せになれなかったり、そこが幸せにする力がないんだったら、世界を変えようなんて笑っちゃうでしょ。と思わない？なるほどね。カロリーの摂取量ね。金なくても食い物ある。あとあれなんだっけ、ガーナの子供たちはチョコレートを食べたことがありませんっていうキャンペーンがあるんだって。ガーナの子供たちはチョコレートを食べたことがありませんって。でガーナの子供たちはカカオの実を食べるんだって。美味しいから。カカオの果肉を食べるの、美味しいから。で、ゴミ、産業廃棄物として出たカカオの種を海外に売ってるので、そのカカオの種をヨーロッパ人たちがチョコレートっていうお菓子にしてるの。いや、もうさ、なんかもう怖いよ、怖い、本当に怖い、俺怖いよ、本当に。そう、いや、だからガーナの子供たちはちょっと別に食べる必要ないでしょ。カカオの果肉を美味しいと思って食ってるんだから、搾取じゃないよ、別に。別に、なんだろう、知らないことがかわいそうじゃねえだろっていうかさ、ジャムか。俺ジャムのね、歌詞で好きなところがね、過ちを犯す男の子、涙化粧の女の子っていう歌詞がすげえ好きなの。過ちを犯す男の子、涙化粧の女の子。要は女は売春して男は暴力、強盗とか殺しとかやんだよね。すごいよね。過ちを犯す男の子、盗んだり殺したり殴ったり。涙化粧の女の子っていうのは売春だよね。たとえ世界が終わろうとも二人の愛は変わらずにって、すごいよね。あの歌詞好きだな。シャンメグおはよう。あれあれ、なんか間違えた。あれいい歌詞だよね。朝から晩まで働くことが悪いことなの？カカオの実を取るために朝から晩まで働いて別に悪いことだと俺思わないんだけど。日本ってさ、例えばさ、サチさんさ、不動産、土地で利益を得てはいけませんっていう法律があるんだよ。知ってた？世の中の不動産屋って
日本にある世の中、日本にある不動産屋って全部法律違反なんだよ。そんなことして不動産で利益上げてるやつよりも毎朝カカオの実を、知らない？カンナオトっていうバカがいたんだけど、日本に、土地基本法かな？土地基本法第5条だったかな？不動産で知らないでしょ？だから日本中の不動産屋は法律違反なの。ただね、この法律の面白いところが罰則規定がないの。ノーペナルティーなの。もう払いたいでしょ。払いたいでしょ。それくらいバカなルールなんだって。マドさん笑顔になってる。しーちゃんありがとう。かん、いや、俺、カンナオトはすごくいいと思うよ。カンナオトは、いや、俺ね、いや、カンナオトをバカにしてるんじゃなくて、もっと、もう一個あるんだよ。冷静に考えてね、一旦、その、理性っていうか、心をフラットにして、偏見を持たずに聞いてね、行くよ。一回、冷静に受け止めてみて。行くよ。俺の一生懸命、毎日毎日一生懸命配信やって得てる収入が18万。多いか少ないかは別問題。俺は頭痛くなったりとか、苦労したり、苦しんだり悩んだりしたり、感動があって、毎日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 6年半やって、3年目からやって、今18万の給料を得てんの。その3分の1は家に払ってるの。どう思う？地球だよ。地球に生まれて家を持ってない人は誰かにお金を払う仕組みってどう思う？冷静に考えて。要はね、これは日本の問題でもある。日本が世界で先進国で成り上がった仕組みなんだけど、だし古いルールの、要はお金っていう問題、さっきと一緒。要はね、土地持ちが強いのよ、この国って。要はね、土地持ちが強いって何を指すのかっていうと、昔の農家に対する分配を未だにやってるの。田畑を肥やした農民たちに分配をやってるの。今、21世紀だよ。21世紀だよ。だからね、農耕民族の名残が抜けてないんだって。ね、ホームレスが言ってたよ。家賃払うやつはバカだって。まあ、言い方はあれかもしれないけど、だから平等と公平とかね、日本のやり方っていうかね、俺ね、夢があって土地だけを買っちゃうの。田舎の方に300万で小さい土地、そこに俺ブロック塀とか自分で作って、なんだろう、なんつうの、東急ハンズで木材買って、頭に来てるから家作ってやろうと思ってんの。いつか300万ぐらいで買えるでしょ、土地、田舎の方で。で、頭に来るから木材とか全部買って、でリスナーさんに助けてって言って、全部の道具を東急ハンズで家建ててやろうと思ってんの、みんなで。めちゃくちゃかっこいい家ができるよ。めちゃくちゃ愛着湧く家ができるよ。めちゃくちゃクールだと思うの、それって。俺、どう考えても、この家に、この部屋に6万円の価値があると、どうしても思えないんだよね。わかんない。俺がバカだからなんだろうけど。
俺が多分バカだからなんだろうけどね、俺が病気だからなんだろうけど、俺には俺の人生の3分の1をこの家に払う価値は見出せないよ。そう、そしたらさ、みんなが来るたんびにさ、愛着湧くと思うんだよね。そう、でも本来の家を建てるとかってそういうことだと思うんだよね。家を建てるって、わかんないよ。寝言だから、寝言だと思って聞いてね。真に受けたらダメだよ。病人だからね。こんなことばっかり言ってるから、社会からつまはずきになったからさ。うん、今、閲覧何人みんな。閲覧どれくらいあんだろう、今。閲覧何人ですか、今。寝言だと思って聞いてくださいね。169人も見てんの、すげえ。ってことは花火160発ぐらい上がってる？え、169人も見てるってことは、花火160発、花火何発上がってる？みんな。花火何発？ 169 人ってことは1人1発は投げてくれてるから、150発上がってるかな。今何発上がってる花火、うん、100発上がってる。100万ぐらいで旅大工やってる友達がログハウス作ってくれるね。え、材料代込みか、すげえな。昨日夜中ふくらはぎが寝てたら急に釣って、今も痛いけど、なんで釣ってるの？それはね、ふくらはぎさんがね、風邪をひいてるんだと思う。ふくらはぎさんに聞いてみよう。大丈夫？って。コンコンって言うから、ふくらはぎさんは。コンコンって。だからポカリスエットかけてたらいいと思うよ。ふくらはぎに。ポカリ。ポカリをかけたら治るから、大体。マジマジ。なんだろうね。あのね、俺が、釣ってたのは、ストレッチしたら治った。ちょっと、きつめにストレッチするの。ぐーって伸ばすの。痛い痛い痛いっていうぐらい。むくむよね。多分ね、運動不足で、体が硬くなってるんだと思う。思いっきり伸ばしてごらん。次の日楽になるから。要はね、体が硬くなってるんだよ。なんか、なんだろう。発達障害とかアスペとか ADHD を抱え込んでるわけじゃん、俺の中には。だから要はね、俺が壊れてるんだよ。俺の普通の人は、あ、家賃は当たり前に払うものだよって、当たり前っていう概念を持ってるの、普通の人って。でも俺らはバグじゃん。俺らは規格外品でパーツが足りない人間だから、何もかもその自分の目で確かめたりとか、自分が腑に落ちないことは疑っちゃうっていうか、わからないっていう性格だから、アスペルガー症候群って。だからね、こういう風にね、当たり前っていう概念がないんだよ。なんだこれ、なんだこれって。だからこそ、
行きづらいし、だからこそ、盲点が見えるんだと思う。たまたまその脳みそにその症状が現れてね、見えないものが見える、見たくないのに。別に見ようとしてるわけじゃないんだけどね。でもさ、俺思うの、これ女の人は分かってくれるんだけど、好きな人とさ手つないでさ、今日は風が気持ちいいねーとかさ、お風呂に浸かってお風呂あったかいねーとかさ、仲良くご飯食べておいしいねーって、子供が生まれてかわいいねーって、完成形じゃね？って思わない？老後の不安がとか、ローンの返済がとか、年金がとか、アフリカがとか、ガーナの子供はチョコレートが食べられないとかって、どう思う？俺普通に、仲間たちに囲まれて好きな人と手つないで楽しいねーでも完成してると思うんだよね。なんかもう、なんだろう、100点でしょそれ普通に。ただそれで終わりじゃねえのっていう、そのために生きてきたんじゃないのっていう、それ以上に意味なんかねえよっていう。と俺は思うけどな。性別が違くてもってゲイとかバイとかでも、もちろんそうだよ。ただいま。なんかね、もうこれね、言ったらいけないことかもしんないけどね、騙されてるんだよ。無意識に生きづらいのって誰かに搾取されてるからなんだよね。本能がね、ざわざわするのはね、そこなんだよ。なんか変だなって気づいてんだよ。でもね、騙されてるって思いたくないから、みんなが。誰かに搾取されてるっていうのを納得できないからね、考えるのをやめてるんだよね。なんか変だなっていうのはみんな日本人気づいてるんだけど、どこに向かってその怒りをぶつけたらいいかわかんない。昔はよくできた制度でね、王がいたんだよ。貴族がいたんだよ。だから農民一揆とか革命ができたの。でもね、民主主義っていうのを盾にね、王はね、立ち悪いよ、本当に。権力を持っても、姿を見せなくなったんだよね。だから俺ね、長者番付やらなくなったっていうのはすげえ怖いことだと思うんだよね、あれ。すごい怖いことだよね。いや、だってさ、俺、なんだろう。農民、まあ今は農民はいなくなったけど、農民ってそういうことじゃん。田畑を肥やして。田畑を肥やして、季節を感じて、収穫を祝ってお祭りをして、で、武士をなんで尊んだかって言って、武士をなんで崇めたかって言ったら、いざとなったら国のために命張ってくれるからでしょ？だから刀を持ってたわけでしょ？とか。すごく江戸時代ってうまく機能してたと思うんだよ。
すごく日本人的だったし、商人がいて、飛脚は代々飛脚で、米の、その、だから日本人の腸が長いのって米食ってたから、だから世界の国の中でも、お米の消化率がすごくいいのね。炭水化物のエネルギー効率が白人と比べて 1.8 倍とかなんだよね。っていうハイブリッドのその社会システムがあって、しかも教育とかも素晴らしくて、寺子屋制度で、飛び級だったんだよ。で、もちろんその地主の大富豪みたいなのもいるわけよ。旦那って呼ばれてる存在なんだけど、で、旦那は村の中から、その頭のいい子供が生まれたら、村の英雄ができるっつって投資をするの。要はパトロンになるの、自然と。この子を村の英雄にするぞ、っつって。そう。っていう風に、機能がうまく回ってたんだよね。でもね、西洋式の、この、なんだろう、二元論っていうのかな、勝ち負けとか、その勉強っていうか、俺はただ普通に気になることを調べたり、気になることを頭のいい人、経験してる人に聞いたり、そのなんだろう、ずっとそうやって生きてきただけで、なんか知識とかじゃなくて、なんだろう、気になることを突き詰めていっただけ。うん、いいね。そうだよ。そういうことだよ。そう。自分の目で見た子供たちに自分が必要だと思ったものを渡しに行くんだよ。うん。それが正しいことなんだよ。俺にとってアフリカはないから。俺が行くまで。そう。俺がアフリカを語ることはないし。うん。そう。俺は、西新宿五丁目と中野坂上の話をしてればいいと思ってる。うん、俺は、あれだな。なんか、ミニマムに行きたいな。なんか、さっきも言ったけど、好きな人と手つないでご飯美味しいね、でいいや。うん。ありがとう。なんか不安になる必要なんかないのにな。老後とか言ってんのよくわかんねえよ。老後ってなんだよな。なんだよ老後って。33歳で老後のことなんか考えねえよ。どんな33歳だよ。明日何起こるか分かんないし、10分後何考えてるか分かんないのにさ、老後のことなんて考えてさ、気がおかしくなっちまうよ。老後死ぬんだろうって。むしろ老後っつうか、老になれたらラッキーだよ。老になるまで生きてたらラッキーだよ。ただそれだけだろ。年取った時に考えるよ。老後のことは、未来のことは未来の自分に任せる。うん。お眠だよ。そう。眠いけど喋らないといけないの。俺は。うちの母は42で死んだぞ。老後なんてないわって。うん。いや、もうね、なんかね、貯金とか老後とか、わかんねえな、うん。ハムスターかよ、お前はっていう。ひまわりの種パンパンに詰めてるハムスターみたいだよね、ほんと。
やりたいことのために毎日頑張るしかないよね。うん、作りたい。でも俺はね、今ね、映画を作るために頑張ってるから、家を作るのはね、最後の10年っていうか、もうやることやって家に引きこもる、好きな女の子と家に引きこもる、リスナーさんリアトツ毎日する家を作るだけだから、まだいらない。50歳60歳ぐらいになったら、墓なんだよね俺が作りたいの。家じゃなくて墓なんだよね。人生を安らかに終える場所を作りたいの。ありがとうございます。何を3発くれたんだろう。真央さんありがとう。ちょっと待って、またバグって、ごめん。何のアイテムくれたかわかんないけど、なんかを3個ありがとうございます。ごめんなさい、いつものバグですね、ふわっちの。うん、土地買ってみんなで仲良く暮らす家、俺の家じゃなくて、みんなでなんかこたつに入って喋って、生放送で垂れ流して、そうゴロゴロする家。あー、ありがとう。バニラのマカロンありがとうね。ありがとう、ありがとう、真央ちゃん。真央ちゃんからいただいたバニラのマカロンは、僕の私利私欲を肥やすためだけに使わせていただきます。掘りごたついいね。俺ね、でもね、庭は欲しいんだよね。アケビを植えて、ビワを植えて、あと何植えよう、梅でしょ。あれ、通信エラーって出たな。アケビとね、ビワと金柑もいいね。金柑と植えて、カリンもいいね。カリン、アケビ、ビワで、金柑のお酒作ろう。畑はいいや庭が欲しいので、庭で採れた梅で梅酒作って、金柑で採れた金柑で金柑ジュース作って、そう。え、金柑とかアケビとか美味しくない？梅とか、うん、ありがとう、ありがとう、まおちゃん、うん、なんか良くない？金柑、花輪、そう、すげえ楽しいと思うよ。で、みんなでお茶を飲む、みんなで。いいじゃん、楽しいじゃん、育つのが楽しいじゃん。金柑植えて、木植えて、梅で、楽しいよ、絶対楽しいよ。いいじゃん、土を作るのもいいじゃん、うん、庭に食べれる木を植えるの。あの、食べれないやつは俺意味ねえと思ってるから、食べれるの限定ね。あの、よくわかんない木とかいらないから。あ、でも桜は植えたいね、日本人だからね。桜は植えたいね。いやーね、憧れるよね。桜も植えようか。で、みんなで食べるの。みんなで。みんなで集まってお酒飲む。金柑酒とか梅酒とか。そう。みんなで乾杯する。楽しいよ。サクランボ酒もあんのかな。でもなんかそれがいいねって、そういうのいいねって言って集まっていって、なんか20人ぐらいの集落みたいな村ができたら面白いなと思うんだよね。うん、20人ぐらいの集落ができたら面白そうだなと思って、みんなで死のうっつって、みんなで生きて、みんなで死んでいく。ダッシュ村、ダッシュ村っ
とかじゃないんだよな、もっと、もっとなんか、こう、ギター弾いて、太鼓叩いて、歌歌って、うん、なんか、老人ホームだな、ダッシュ村じゃねえな。老人ホームだな、老人ホーム。うん、そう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 。山岸会だよ、コミューン。和道部族、うん、でも誰かの真似じゃなくて、お風呂五右衛門風呂じゃなくて、俺お風呂大好きだからお風呂作りたいな、うん、絶対楽しいよ。崩壊しちゃったんだ。理想論だったのかな。五右衛門風呂もいいんじゃない。でもやだ。狭いのはやだ。ヒノキのお風呂作ろうよ。もうジジイとババアしかいないから、混浴でいいの。ジジイとババアしかいないから別に何も起こらない、一緒に風呂入ってた、平和だよ。そう、うん、なんか狭い部屋に閉じ込めてるからストレス溜まってるだけだろ狭い部屋に閉じ込めてるからだよ、頭おかしくなってんだ。遠くに行きたい。一週間ぐらい休みてえな。一週間だけ休みたいな。一週間だけね、電源を切るの。すべての電気を切る。携帯電話とパソコンと、うん、全部何も考えないで、何にも考えないで温泉に浸かってポケーっと、もう何にも考えないの、全部空っぽにしたい。一回だけ、一回だけ全部空っぽにしたい。うん、まだ寝てない。おはよう、みーすけ、おはよう。まだ寝てないよ。寝れない、不眠症になっちゃってるんだよね最近。脳みそとか体は休め休めって言ってるんだけど、うん、イライラして情緒不安定なんだよね。頭がおかしくなってる。壊れた。眠りたいね、ゆっくり。
くり眠りたい。いや、まだ寝ない。うん、おやすみ。また来てね。ありがとう。気持ちが嬉しいよ。ありがとう。でも、あれだよ。俺は、今、今年、当面3年は多分、頑張らないといけない。3年ぐらいはね、頑張らないと、今頑張らないと、ダメな気がするんだよね。今頑張って、今やらないと、多分、なんかこう、ダメな気がする。すごく大事な時間だと思うのね。34歳。多分68歳ぐらいまで生きないと思うから、もう人生半分終わっちゃって、とりあえず残された時間があと半分だから、長く見積もっても。自分に投資する時期とかじゃなくて、その、やらなきゃ、3年間頑張らないといけない時期ってあると思うの。人生に何回か来る時だと思ってて、リスナーさんにさ、こう、奇跡みたいに、こう、ご飯を食べさせて生活の面倒を見てもらってるってすごい奇跡な状態なのね。俺恵まれてるんだよ。で、時間はあるわけだから、時間とやりたいことはもう決まってるわけだから、だからやっぱりそのなんだろう、チャンスを拾いたいんだよね。チャンスを拾いたい。映画見に来て、映画見に来て、俺の映画見に来て。ああ、浅井さんのことは多分映画にすると思うよ。いつになるかわかんないけど、浅井さんは絶対出すね。浅井さん本人を出すんじゃなくて、浅井さんを語るよ、俺は。浅井ゆき子っていうキャラクターは、日本にこういう人がいたんだっていうのは残さないとね。嘘みたいな本当の話。浅井さん本人は出たがらないから出さないけど、浅井さんがお亡くなり、ありがとう、ありがとう、風船ありがとう。で、浅井ゆき子っていうか、その、秋葉拾いで、なんだろう、布団を配ったり、お弁当を配るおばさんは絶対俺の映画には出てくるだろうね。いつか。まあ、浅井さんを演じられる人はいるのかっていう。そういう問題も出てくるんだろうけど。いや、神様なんだと思うよ。神ってるっていうか、神様なんだよ。本当に。神様なんだよ。浅井さんの話をね、頭のいい人にしたときに、その人がすごい感銘を受けてて、アドラーの心理学だって言ってた、その人は。要は、あ、ごめんなさい、アイテム何くれたかわかんないけど、何かを3個ありがとう。あ、LINE 全然 OK ですよ。LINE 全然 OK ですよ。何かを3個ありがとうございます。ごめんなさい。携帯配信よくバグっちゃってアイテムが見れないの。指怪我してないよ。なんで？LINE ぜひぜひ。
うん。あ、風船ありがとう。みーすけありがとう。風船。うん、マカロンありがとう。何だかアイテムが見えない。風船だけしか見えない。何のバグだこれ。ニンニはサムネも出てない。みーすけありがとう。風船ありがとう。みーすけ花火ありがとう。みーすけありがとう。みーすけガチ恋勢だからね、うん、ありがとうね、うん、ありがとう、うん、ピコレン、あ、携帯向こうだ、後で返そう、なんでミースケ突っ込んでくれないんだろうね。このガチ恋勢のくだり何回か振ってるんだけど、最近突っ込んでくんないんだよな。よいしょ。いや、だから否定するんでしょ。違うしっていう、ああ今携帯持ってきた、違うしって言わないと俺のボケが、うん、まあいいや、何人か来てる、ありがとう、誰が誰だかわかんないから、もしよかったらリスナーさんね、 LINE いっぱい登録してくれてると思うんだけど、コテハン教えてね、みんな、あのコテハン書いてくれない限り俺ん中でなんか本名とかさ、あだ名とかでみんな登録してるから、名前入力し直さないと誰が誰だかわかんないからね。大村共立病院入院してたろ、何言ってるか全然わかんない、決めつけ良くないよ、うん、どれがどれだか全然わかんねえな、まあいいや、俺さ、ガキの使い、ガキの使いみんな見てた？ガキ使見てた？あー、それがちいちゃんなのね。登録しておくね、今。忘れないうちにやっとこう。これがそうね。これが、ちいちゃんね。よいしょ。L。これが、カタカナでちい。ちい。いいか、カタカナでちゃん、関西だよね、関西って入れるとこ忘れちゃうから、関西、はい、 OK、 OK、 登録した、なんだっけ、ガキツカのあの第二の千秋オーディション知ってる人いる、この中で、あの遠藤が離婚した時に第二の千秋オーディションっていうそのネタがあるんだけど、知らない人いたら、あの、俺結構好きなネタだから見てみて。めちゃくちゃ面白いから。あの頃のガキツカすげえ面白かったんだよな。うん。モンブラン食べに行こう。誘って。うん。第二の千秋オーディション知ってる人いる？あの、全然もうめちゃくちゃ面白いから見た方がいいよ。誰が来たんだっけな、第二の千秋オーディション。すげえ面白かったんだよな。西川綾子とか見たんだっけ、第二の千秋オーディション。あのネタすげえ好きなんだよな。あ、今の言い方千秋にそっくりだったとか言って。千秋って何ですかってすげえ面白い、あれ。
ガキツカのあの当たり外れが大きい感じが好きなんだよね。美味しいモンブラン、なんだっけな、どこのモンブランが美味しかったんだっけな、タリーズだったかな、タルトのモンブランでめちゃめちゃうまかったんだよね、うん、ツイッターのこの音よくない？この音好きなんだけど、これこの音よくない？ツイッターを下にやってやるとシュッて言ってパッて、この音よくない？かわいくない？これ癖になるよね。このツイッター知ってた？ツイッターを下にやると更新してシュッパッて、これかわいくない？これいいでしょ、パッて。これいくらでもできる。これ分かる人いるかな、携帯のツイッターアプリで下にこうグッてやると、この音かわいいでしょ。ずっとずっとやりたくなるんだよこれ。パーカーかわいい、うん、もっと心地いいんだよな、これやっぱね、天才だよな、これを作ったやつセンスあるよ。何度でも聞ける。出発。うん、そう、更新する時の音。出発って。誰が考えたんだろう。うん。俺キャリア持ってない。電話もやめたの。うん。うん、電話もやめた。配信も今日何時間やってるかな。10時間ぐらいかな。10時間ぐらいやってるかもしんない。気持ちいい SE あるよね。うん、おはよう。アミアミゴンさんいらっしゃい。おはようございます。そう。モンブラン。何？ミースケ作れんの？お菓子とか。作ってよ、じゃあ。モンブラン。うん。あ、そう。新千秋オーディション。絶対見て。絶対見て。新千秋オーディションと、田中、やさぐれた田中のおやつなんだっけ？あの、田中ってさ、あの、優しいイメージがあるじゃん。違くて、田中、破天荒だっけな、なんだっけ、田中のやつも面白いよね。田中がやさぐれて、なんか、その、田中がぐれたっていう回があるの。で、田中がパチンコ屋の自転車バーって並んで、パチンコ屋の前の自転車とかガシャンガシャンにぶっ壊したり、あの、メガネ屋の、メガネの洗浄液の水とか飲み始めたり、すげえ面白いんだよね。破天荒、なんだっけな、破天荒になる田中のやつ。そう、新千秋オーディションは遠藤の当たり会なの。うん。なんだっけな、破天荒田中シリーズ。いや、面白いよ。
田中のスマッシュヒットだよ、あれは。ガキツカの。あの頃のガキツカが尖っててすげえ面白かったんだよな。なんか、浜田の500のことっていう回があって、で、浜田が、その、他のメンバーの中で不潔なやつ、一番不潔なやつは誰だっていう質問に対して、田中って答えて、それがきっかけで、田中はやさぐれて、不良になるっていう回があるんだけど、すっげえ面白いから。田中演技力高いじゃん。で、なんか、その、不良を演じきるんだけど、すっげえ、俺、この配信終わったら見よう。あの、新千秋オーディションと、あの、破天荒の田中は見るわ。なんだったっけな、なんかね、回が、名前があるんだよね、その破天荒田中の、なんていう名前だったっけな。名前が出てこないんだよな。そう、新千秋オーディションとか、そういう番組名があるんだよ。なんだったかな。すげえ面白いよ。爪のがなぜか真っ黒なの。あと歯磨いてないから、歯がヤニだらけだったりとかするの。で、なんか風俗ショーをなんかずっと連れ回してゲーセンとかで遊んでんの。すっげえ面白いあれ。で、その風俗場の、モザイクがずっとずれるの。すげえ面白い、うん。なんて言ったっけな、あれ。なんか昔の番組面白いのいっぱいあるんだよな。うん、密着田中直樹でかな。あの、とにかくね、もう明らかにキャラクターが違うからすぐわかるよ。で、急に情緒不安定で急に泣き出したりすんの、田中が。すっげえ面白いよ。あれは絶対見た方がいい。なんか2回ぐらいやってるんだけど、第1回のやつがめちゃめちゃ面白いんだよ。第1回の田中がめちゃめちゃ面白い。もうね、まっちゃんお笑いやらなくなっちゃったの悲しいよな。子供生まれてからね、もうやらなくなっちゃったもんね、お笑い。うん、また来てね。ありがとう。おやすみなさい。また来て。ありがとね。おやすみ。俺も寝ようかな。ちょうどきりいい時間が、あ、延長過ぎちゃった。うん、送って。ありがとう。寒い。あ、でもニンニが送ってくれたヒーターのおかげで全然部屋寒くなくなった。助かってる。結構あったかいな。おやすみなさい。また明日。なんか最近でも女性リスナー増えたよね。あの、キツネ枠だから気づいてないけど、うん、あられちゃんおはよう。なんか女性リスナー増えた気がするんだよね。なんか一時期男性おっさんリスナーばっかりだったけど、なんか最近増えたよね。夏になったら、わかんない。扇風機じゃない。大丈夫だよ。リスナーさんが助けてくれるよ。あの、人任せだから、俺、基本的に。基本的にはリスナーが何とかしてくれるって、もう全力で、あの、自分の人生ぶん投げてるから。リスナーが何とかしてくれなくなったら、俺は死ぬって決めてるから。そうだね、扇風機送って。電気消すよ。電気消す。もうちょっと配信やったら寝るよ。うん、扇風機でいいよ。もう何でもいいよ。死にやしねえんだから、別に。うん、おやすみ。なんか目がかゆいな。目がかゆい。
エアコンぶっ壊れてるんだよね。うん。なんで最近女の人増えたんだろう。なんか最近女性リスナーが多いんだよね、コメント書いてくれるの。一時期なんか女性リスナー全員いなくなっちゃったけどね。ニンニとボンとか、金魚姫とか、ミースケコメント書かないか。ミースケコメント書かないけど、ボンとニンニと猫の目、ボン、ニンニ、猫の目の三大ポンコツ以外のね、女性陣が増えてきた。あれ？みんなに言ったっけ？朝方のリスナーに言ったっけ？え？ピコンピコン？あの漫画家のさ、リスナーさんが漫画送ってきてくれてイラスト描いてくれた。いや俺イケメンじゃないよ全然、あられちゃん。イケてるメンズは配信なんかやらないから。イケてるメンズは配信なんかやらないよ。どこがイケメンなんだよ。イケてないから配信やってるんだよ。眠い。彼女欲しいな。イケメンじゃないけどいいってコメント読んでくれるから、わかんない。なんか定期的にね、なんか女性が増えたり男性が増えたりするんだよね。男性が増えたり女性が増えたり。昨日のんちゃんの記念は結局何だったのかな。いや、朝日奈と絡んだらぶっ殺すってことでしょ。朝日奈わかんないけど、何だったのかは俺にもわかんない。なんか最近ニンニの評判上がってるの知ってる？ニンニ、ニンニはなんかなんだっけな、松雪やす子に似てるみたいな。知ってる？あれ、ニンニってあの、そんなにブスじゃないみたいになってんだよ。ニンニのファンができ始めてんの知ってた？ニンニ。うん。ありがとう、風船ありがとう。ピースさんとアラレちゃんありがとう。アイテム。ニンニのガチ恋勢が現れ始めたんで最近。ニンニが配信者なのに気づいてフォロワーが増えてる。なんか閲覧100いったって本当なの？ニンニ。なんか、リスナーさんが言ってたけど、閲覧100いったって本当？でも俺びっくりしたんだよな。俺、ニンニって標準語使うイメージだったから、関西弁使ってるの見て、え、ニンニってこんな感じなの？とか思って。びっくりしたんだよね。おはよう、スミルクさん、おはよう。ぶっ飛んだ配信なの、ぶっ飛んだ配信なのかな、吉田沙保里美人バー。吉田沙保里がわかんねえな。でもなんかニンニのビジュアルそんなになんか好評だよね、なんかね。ニンニあれ意外と美人じゃねみたいになってきたよね。なんだかわかんないけど。レスリングの吉田沙保里？俺ニンニもう5年の付き合いだけど顔見たことないんだよね。
で、ニンニって俺の中で30代中盤から後半のイメージがあったんだけど、よくよく考えたらもう6年ぐらい配信やってるから、ニンニももう40代入ってんだよね。笑うっしょ？笑わない？ 6 年配信やってると、20代の子は30代入ってるし、もうなんかみんな、みんなババアになってくんだけど。あ、バカありがとう、スミルクさん。悲しいよね。みんなババアになってくんだ。若い時にパコっといた方がいいよ。若い女の子は。あの、ババアになったら終わるからね。41か。ね、若いうちにパコった方がいいよね、絶対ね。で、ババアとも若い女の子にアドバイスした方がいいよ。今のうちやっとけって。相手にされないもんね、ババアはね。もうほんとね、若さは武器だから、もう、パコれるだけパコっといた方がいいですよ。本当に。ババアになったら相手にされないんだ。今の方が相手にされるんだ。へえ。よかったじゃん。てかお前結婚してんだろ。何が笑だよ。絶対不倫してる。うん。俺もうすぐ30。あ、まあ、男はね、30でいいと思うけど。ババアを引き寄せる吸引力。何なんだろうね。ババア好きいる。何マリル・ボーンも。まあ、マリル・ボーン綺麗だよね。マリル・ボーンびっくりしたな、なんか。もっとトロル・ボンバーみたいな、なんか。化け物みたいな太ったババアを想像してたけど。マリル・ボーンっていうぐらいだから、なんか、とんでもねえデブだと思ってたんだけど、全然イメージ違ったわ。育ちの良さそうな、なんか。うん。いや、マリル・ボーンって言ったらなんかすげえ、百貫デブみたいなのを想像してたけど、全然イメージ違うよね。まあでもね、なんか知んないけど、うちのババアたちね、意外と美形なんだよね。何なんだろう。顔整ってるババア多いんだよね。何なんだろう。ババアはババアでも、なんか、何なんだろうな。なんでそういうババアが集まってくんだろう。若い時みんなモテたんだろうなっていう。てか、ババア率高いよな、ほんとにな。若いのはチャンメグとかぐらいじゃない？チャンメグとダンボールぐらいだと思う。若い女って。他誰かいるか？うん。体は別にだらしなくないけどな。てか、最近のババア、若いよ。最近のババア、なんか知んないけど、若い。資生堂とかが頑張ってるのかな？資生堂とか。わかんないけど。マックスファクターとか。化粧の技術が上がったのかな？何なんだ？男の人もでも若いよね、なんか。俺もだってなんか自分が30代だと思えねえもんな。なんか20代前半みたいなノリで生きてるもんな。よくよく考えたら俺34でこんなことやってんだもんな。うん。いや、資生堂が頑張ってるとしか思えないでしょ。なんか若返る成分とかが入ってるんでしょ？ファンデーションとかに。わかんないけど。ポーラとか。だって、ドモホルンリンクル使っててもおかしくない年齢だよ、みんな。ドモホルンリンクル使ってないでしょ？ポーラのエステに通ってるんだ。化粧品ポーラなんだ。ネズミ講じゃねえかよ。ポーラのエステに通ってるの、お前ネズミ講じゃ、超有名なネズミ講じゃねえかよ。めちゃめちゃ歴史あるネズミ講じゃねえか、お前。34だけど、いいって。
ババアはメンテナンス頑張ってるんだ。でも可愛いババアはいいよね。可愛げのあるババアは可愛いよ。もう日本中にいる可愛げのあるババア。あ、そうなの？これドンキホーテ、鈴木園子の化粧品。あ、そうなんだ、言うわ。鈴木園子化粧品出してんの、なんだろうね、ババア率高いよね。あ、なんかね、そうだ、あのテルジャンピンのリスナーの俺和道さんパコろうよって言ったババアも、あの綺麗なババアだった。なんなんだろうね、綺麗なババアを惑わす何かがあるんだろうね。なんで若い女にモテないんだろう。なんで20代とか10代の女には一切モテなくて、36を過ぎたババアを虜にする何、何なの？ 36 以上のババアを虜にするなんか出てるのかな？なんかおかしいよね。子持ちのババア、団地妻たちをメロメロにする何かがあるの。高齢化社会だから。そうだよ、ね。だってさ、俺本当にゾッとするんだけどさ、ヒトピーさんさ。2020年って日本にいる女性の半分が50歳以上になるんだよ。すごくない？すごくない？2020年、来年には日本にいる女性の半分が50歳以上なんだよ。俺もうこれすげえなって思ったもん。で、そんなの嘘だろって思ったんだけど、のんちゃんがそうなんだよ。2020年にはのんちゃん50歳になるから、うわっと思ったもん。これが日本かと思った。これが少子高齢化かと思ったもん。怖いよね、なんか。もう国が滅ぶでしょ。北斗の拳とかの世界でしょ。若い女だっつって、ヒャッハーっつって、若い女を取り合うんだよ。地獄絵図だよね、本当に。なんかほんと漫画の世界だよ、日本。オワコンすぎて。だから、今のうち、もうババアだらけになるから、覚悟しておいた方がいいよ。若い男は覚悟しておいた方がいいよ。早めにね、同級生に唾つけといた方がいいよ。じゃないと、ババアに迫られるから。ババアに口説かれるから。彼女いるのってババアに言われるから。いないですって。いないですって。じゃあ、ババア可愛いからいいよ。ババア好きでよかった。ババアだけどいいって、うるせえわ。黙れ、ババア。でもこれもうババアとかシャレにもならないぐらい言えなくなってくるからね、本当にね。本当に。今笑ってるけど、だんだんネタにならなくなってくるから。もうお姉さんたちに支えられてる放送だから。お姉様方に。あの、団地妻たちに支えられてる。得の高い放送ですから。土下座しちゃう。じゃあそろそろ寝まーす。皆さんありがとうございました。おやすみなさい。また明日。じゃあな、ババア。おやすみ、ババア。花火投げろよ、ババア。おやすみ。ババア、飯。ババア、おやすみ。